お昼間は花屋さん、夜はゲイバー、たかしの花畑、たかしでございます。どうも皆様こんばんは。今日もお時間いただきありがとうございます。ちょっと噂で聞いたんですけども、10キロのリバウンドに成功したとのことで、はい、お話を伺えればと思います。はい、ありがとうございます。まず10キロのリバウンドに成功したとのことで、思うことはありますでしょうか。そうですね、意外とあっという間っていう感じでした。気づいたらみたいな。そうですね、まあ、10キロ落としてから、70キロまで落とすっていうことだったんですよ。はい、それがまあ、コロナのせいにしてはいけないかもしれないけど、コロナが明けまして、はい、営業もできるようになって、お酒もいただくようになって、そうすると、あの時よりも体を動かして働いてはいるんですが、やっぱりお酒、アルコールで2キロ3キロぐらいになった時にちょっとこうあらと思い始めてましたけど、3キロぐらいになると、ちょっと軽い気持ちもあったんですけども、5キロになり、これぐらいにやめなあかんなと思いながらも、7キロ8キロになった時に止まらなくなるっていう状況ですかね。もう増加が止まらないという。そうですね、その7、8で今一生懸命食い止めてましたけど、なんですかね、ぶっちゃけあれなんですよね、始めた時が77だったんです。はい、だから今10キロ増えてるもんですから、だから最初の子よりもオーバーしてます。あ、全盛期を超えて、今2キロ記録を更新して。あ、はい、そうなんですね。おめでとうございます。ありがとうございます。最近の食べ物は何を食べてますか？そうですね、なるべくだから食べ物はそうですね、ちょっと気を使いまして、まず最初の頃のコンビニの弁当のバカ食いとかですか、終わってからのラーメン、油物、そういうものを今ぶっちゃけそんなに取っていないんですよ。はいはい、ラーメンも食べませんし、何を食べてるかって言ったらそんなに大したもの食べてない気がするんですけども、着々と朝起きて体重計に乗った時の自分が驚いてます。あ、一番自分が、何を食べたんだろう。はい、でパーソナルは続けてるんですよ、これでも。はいはい、やってるんですけども、そのパーソナル先生がこんにゃくはどうだと、いうことになりまして、って思って、それをちょっとさっと湯通しして田楽的な、おでんの味噌、つけて味噌かけて味噌って名古屋にあるんですけど、味噌、赤味噌のあれは砂糖も入ってますし、よくないが、ご飯を食べるよりはいいんじゃないかということで、一時こんにゃくに赤味噌つけて、それを主食としておかずを食べるみたいな、魚とか、そこまでやったんですけどね。はい、朝起きて1キロ増えてるのに驚きました。今プロテインとかも飲まれてらっしゃる。はい、プロテインは髪の毛にもいいし、やっぱりプロテインは欠かさず飲んでおります。ありがとうございます。今パーソナルにまだ行ってらっしゃるということなんですけど、運動の方はしてらっしゃるんですか？そう、パーソナル以外はやってませんね。あ、やってない。パーソナル以外はやってません。あ、なんか前は散歩とかを。そうですね、散歩、そうですね、散歩はしてないですね。最近はされてない。そうです、ちょっと時間がなくて散歩してる、ちょっとこの前は店に来るまで歩いたりとか、ちょっと時間の余裕があったんですけども、今もうギリギリのもう時間で動くっていう分単位で、だからもうちょっとタクシーを利用させていただきます。わかりました。あとメンタルの方なんですけど、それの変化とかはありましたでしょうか？そうですね、でも一時の太ってた最初の頃の、太り方とはまたちょっと違ったリバウンドというか、まだやっぱり週1だけでもパーソナルやってるだけあって、
そんなに水太り的な感じは自分ではあまり実感しないもんですから、はい、あのそれほどこうダメージはないんですけども、たまにこう結構お客さんとかと見えて一緒に写真撮ってくださいみたいな感じで、はい、いいですよって撮った時にあのえらい衝撃を受けましたねあのやっぱ鏡で見てる顔とカメラを通してる顔がまああれなんか違うなと思って、はい、どっちが正しいのか分かんないけど、まあカメラですかねこんな太ってるのっていう時はまあありますが、まあいや言うてもまあそこまあまだいいかっていうところはちょっとあります、うん、過去の自分に言いたいことありますでしょうか、うん、そうですね、まあよく頑張ったし、一番嬉しかったのがやっぱりあの L から M に変わったっていう洋服が、はい、はい、もう今まであの洋服に興味なくなってたのが、はい、やたらと洋服を買い始めて、はい、いろいろ揃えましたよね。あのそれがもう今全く入らなくなってるっていうあのまた着る時もある、捨てることはやめなさいと、はい、とりあえず言っときますね。どうですかね、あの L をずっと着てらして、A、それを全部捨てて、A、M に総特化したけど、はい、また今 L が必要になってきたと。そうですね、今 L を買ってますね。はい、ありがとうございます。最後に、はい、視聴者さんに一言ありますでしょうか。はい、そうですね、まあ、皆さんダイエットとか頑張ってらっしゃる方もたくさんいると思うんですけれども、はい、まあ成功したからといって甘えないで、でもリバウンドしてもいいじゃないの、人間なんだもん。ありがとうございます。ありがとうございました。本日はお時間いただきありがとうございました。ありがとうございました。ではまた。ではまた。痩せます。痩せてみせる。痩せるかな。